地球ここ流れが良くなってきましたね。堀が取れてきて、どうですか、滑らかになってきてますね。そうですね、うん、はい、痛みまだねありますけどね。あります、はい、あ、痛い痛い、だるさ取れますよ。痛い痛い、はい、今ね痛いですけど ね、 そうですね、はい、下ろしていただいても大丈夫ですか、左足もう余ってることすらあ、痛い痛い流しにくい状態なので、流れがね、そうですね、まあ、これ胸のリンパの方ですね。痛い今動かしてないので、あ、うん、そうか、滞っちゃいますね。もう動かします前にそうですね、頑張ってください。湿布貼っても良くはならないんですよ。ああ、痛みを抑えてるぐらいで、うん、あ、ちょっと治ってるわけではない、うん、ないです。むしろ血流悪くしちゃうので、続けてやってるとより冷えやすい、なんか疲れやすい、痛みやすい体に、あんまり湿布は応急処置と思っていただいて、湿布では治らないので。薬と一緒ですね。そうなんですよ、やっぱり対症療法なので、もともとの生活ですよね。やっぱ動かないとかの方が手を打つべき状態ですね。ちょっと動いていただいたり、やっぱり触ったりして、まあその冷えとか硬さを和らげていくって方が大事ですね、どうですか、今だいぶ、まだ痛いけど動きは良くなっているんで、この足首の動きもいいし、滑らかですよね。持っていった時に止まらないんで、指がスーッと上まで持っていける状態になってきてるんで。さっき止まってました。さっき止まりますね、この辺でグググググググみたいな力入れないと。痛いですね、ここ。やばいやばいやば。今だとまあ割と一直線に痛いですけど流れてるんで。痛い、くすぐったいも血流悪いサインなんで。体重減ってあれじゃないですか、足の皮むけなくなったんじゃないですか。やっぱ体重でなるっていうの多いですよ。そうなんですか。そうです、やっぱり重みがかかるじゃないですか、なんで皮も潰れるから。へー、
質って守ろうとしてなるので、あ、そうなんだ。軽い人より重い人の方がなりやすいですね、足の裏の厚さっていうのも。あ、はい、これでどうですか。ちょっと足動かしてみてもらえますか。右足上げたりとか、はい、どうですか。はい、そうですね、はい、左右違うこっちの方が今軽いですよね。軽いです。はい、やっぱ冷たいし硬いですね。張りがすごいある。張り、うん、張ってます。痛いですよね、はい、やっぱり入っていかないんですよね。結構パーンとしちゃってるので、冷たさも結構強いし、だいぶやっぱり疲れが溜まった状態になってしまってるので、やっぱまた痛いとこ違いますよね。こっちはこの辺がね硬い。こっちさっきの右だとこの辺だったんですけど、左だと、まあ、こっちはそうでもなくて、この辺の方がまあって感じですね。よくぞよくぞ見抜いたみたいな。そうなんです。やっぱり均等に使えない、まあ、皆さん何かしらあるんですけど、そういう左右差があるとより体に不調が出やすかったり痛かったりあります。かかとも硬いですよね、本当にね、いつもね、どうしても内側に足が先が向いてるので、それがまた厄介な、そうです。どうしてもこっちが縮んじゃうんですよね、こうなってる分で。こっちは引っ張られて伸びてるっていう状態になってるので、なんで痛みのこの痛いですね。結構どこもかしこも痛いとは思うんですけど。そうなんです。はい、痛いですね。痛いですね。痛い。痛いですね。硬いですからね。久しぶりですしね。本当ですね。ほぐれましたね。そうですね、覚悟してたんですけど、思ったより痛くなかったので、はい、よかったな。よかった。あ、痛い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 。油断すると痛いんですよ。そうですね。それ運んでる証拠なんで、痛みは一過性のものなんで楽になっていくので、ほぐれてきたので、またちょっと新たに今度こっちが上がってきてるっていう
が冴えますね目が冴える、ね、さっきよりもすごく意識が、はい、シャキンってしてきましたすごく鮮明になって鮮明になってきた、よかった感覚がね鈍ってた、ぼやっとちょっとしてたんですねそう毎日ぼやっと生きてたからよかったじゃないですか覚醒覚醒、目覚めてきてますでもそう大事です、この指先とか確かに本当に動かしてあげるとこう脳に反映するので、あ、うん、なるほど、だからこう歩かなくなるとボケるとかありますけど、ああ痛い痛い痛い、しっかりね体は使った方がいいですね。ああなるほど。こんなに痛いとね。いやー、意外とね、多分こう一年間放置してた、ね、疲れが、うん、うん、使わなくても疲れますからね。うん、そうですよね。寝てるだけ寝てるだけでも使いすぎても使わなすぎてもっていうのがあるので、あ、ただ寝て過ごしちゃうのもやっぱり良くないんですよね。あ、筋肉が落ちてきちゃいますしね若いのにそうです、若くてもですねでも今だんだんこう動きがこう取り戻せてきてるの分かりますかね。自然にこう揺れが出たりですとか、さっきなんかすごい、はいはい、強い意志で動かなかった。そうですね、ガチッと固まってる感がありましたね痛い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 ですね。痛いけどスムーズにはなってきてるので、あこれちょっとやっぱり中がね血管も細くなっちゃってるんだと思うんですよ。へえ、やっぱ使わないものは衰えるっていうのがあるので。そんなに、うん、いや若くてもやっぱりそういう風に体って適応するので、良くも悪くも、うん、動かなきゃじゃあ いらないんだなみたいな感じになるのでだからやっぱりしっかり最初はなんか流れにくいんですよね、普段流してないから。だからちょっとそういう方ってちょっとあざとか内出血とかも起こりやすくなってるんですけど、あマッサージなんかしててもこうその後でちょっと跡が出たりしやすいんですけど、怖いでもそれが悪かったってことじゃなくて、ちょっと対応できてないっていうか、体が、うん、体がやっぱり要は血管とかももろくなるんですよね、運動とかで使ってないので。それ以上アトが出るって弱くなりすぎそうですね、やばいまあ、軽い力でやってれば大丈夫なんですけど、ちょっと強くかけちゃったりするとやっぱりもろくなってるので傷がつきやすくということですね。要は老廃物とかは増えるのに、うん、運び出す血管が細いので、その対比で、うん、はい、まあ、内出血なんかが出やすいということですね。今までそうなったことないですもんね、うちで受けて。ないです、うん、だったら、まあ、今回も大丈夫だとは思うんですけど、はい、もうなったらもろくなってそうですね、そういうことになりますねでもこの間、太ももぶつけて内出血しちゃいました、うんうん、ああ、そうそうそう、あと治りにくくなってたりとかね、やっぱり戻りが悪い、削り悪いとね、代謝も悪くなっちゃってるとなかなか取れない、くすぐったり、うん、でも水分どうですか、最初に比べると沈み込みが良くなって弾力が出てきたので、うん、はい、痛みもね、その辺は痛くないですね。そうですよね。この状態になってると足押してみても多分最初みたいな、もう気持ちいいです、はい、ないですねここが凝ってたんですけど、さっき、あ、それも
だいぶ大丈夫ですかね。気持ちいい。はい。変わりますね。うん、変わってますね。もう、あの、暖かくなってきてますからね。足がさっきはすごい冷たかったんですけど、うん、まあ柔らかさと暖かさが出てきてます。受け取りますね。今度大丈夫ですか。はい。パキパキしますね。これも動かしてないからっていうのも大きいので、うん、動かせるにすると多分関節鳴るのも減ってくると思います。はい、広げてあげたりね、してあげて。ちょっと硬いですけど、だいぶ柔らかくなってきて動かしやすくなってますね。うん、これでちょっともう一度ちょっと曲げ伸ばしというか動かしてみていただいていいですか。足両方とも、あ、すごい、うん、はい、なんか5キロぐらい軽くなった、はい、5キロ軽くなった感じ体感ですね。はい、はい、ありがとうございます。むくみには結構やっぱりトリートメントの方がね、いいので、痛い、まだちょっとね、痛みもありますけれども、でもほぐれてますね。もう足裏は全然、うん、さっきみたいな、うんうんうん、痛さが取れました、うんうん、なくなりました。気持ちいいぐらいですかね。本当気持ちいいです。はい、この動画が良かったらグッドボタンと合わせチャンネル登録をお願いします。